はい、こんにちは、皆さん。私はシュウェッタです。今日はインドと日本の文化について話します。インドと日本は遠く離れた国ですが、似ているところがたくさんあります。よろしくお願いします。次のスライド先生。この発表は4つのテーマを紹介します。礼儀とマナー、食文化とか祭りと伝統、とか最後まとめです。インド、と日本は文化が違いますが、大切にしていることは同じです。一緒に見ていきましょう。次のスライド先生。このスライドは礼儀とマナーについて話します。日本では毎日の生活の中で礼儀がとても大切にされています。例えば、ありがとうございます。やすみませんという言葉をよく聞きます。あ小さなことでも必ずお礼を言う。また、日本にお辞儀という挨拶があります。頭を下げる角度によって意味が変わります。15度は軽い挨拶、30度は丁寧や尊敬、45度は謝るときやとてもかしこまった場面で使います。それから電車の中では皆さんは静かにしています。電話もしません。それも周りの人を大切にするマナーの一つです。時間を守ることも日本では欠かせないことです。インドについて、インドでも礼儀はとても大切です。インドではナマステと手を合わせて挨拶します。この仕草はあなたを尊敬をしていますという気持ちを表しています。お年寄りの足に触って挨拶することもあります。またお客様は神様ですという考え方があって、おもてなしをとても大切にします。あ形や方法は違いますが、どちらの国も人を大切にする心が同じだと思います。次のスライド先生。うん、はい。次のスライドは、食事文化のついて話します。日本の和食はユネスコの無形文化遺産に登録されています。日本では食事の前、いただきますと後にごちそうさまと言います。これは食べ物や作ってくれた人の感謝を表す言葉です。また日本料理は見た目の美しさをとても大切にします。彩りや見つけにも心を込めています。そして季節の食材を使うことも日本の食文化の特徴です。春はタケノコや夏はスイカ、秋はサンマなど季節を食べる感じがします。あ日本では箸を使って食べます。箸を上手に使うことは大切なマナーです。インドではインド料理はスパイスがとても豊かです。カレー、ビリヤニ、チャイなど毎日の楽しい料理がたくさんあります。食業的な理由でベジタリアンな人が多いです。これはインドの特徴です。そしてインドでは多くの人が手で食べます。
一つ面白い話は、実は日本のカレーは、もともとインドから伝わったものです。食べ物として2つの国は、もうずっと前からつながっていたんですと思います。次のスライド先生。あ、このスライドは祭りと伝統のついてです。日本には季節ごとに美しい祭りがあります。春には花見があります。桜の木の下で家族や友達と楽しい時間を過ごします。7月は七夕です。8月はお盆です。その他にも花火など楽しいお祭りがたくさんあります。日本の伝統行事は着物です。あ季節や場面によって違うデザインがあって、帯の結び方にも意味があります。夏祭りには軽い浴衣を着ます。インドにも色と楽しさあふれた祭りがたくさんあります。ホリ祭りは春に色の粉をかけ合う祭りです。ディワリは光の祭りです。家をランプで飾って花火をあげます。ナウラトリは9日間伝統的なダンスを踊り祭りです。インドの伝統教書はサリーです。6メートルの布を上品に巻きます。祭りを見るとその国の美しさと心が伝わってくると思います。次のスライド先生。これは最後のスライドです。まとめについて話します。今日は礼儀と食べ物、祭りの通してインドと日本の文化を紹介しました。2つの国は文化が違います。挨拶の仕方、食べ物、祭りも違います。でも、人を大切にする心、伝統を守ることとか家族を大切にすること、これはどちらにも同じと思います。日本に住んでいて日本の文化がとても好きになりました。毎日ありがとうの一言、心を温かくしますと思います。文化の違いは怖いことではなくて、お互いをもっとよく知るチャンスだと思います。ラストライト先生。はい。聞いてくださってありがとうございます。はい。柴田さんですよね。柴田さん、はい、どうもありがとうございました。とてもいいプレゼンテーションだったと思います。ね、ありがと柴田さん、うございます。今、東京にいますよね。はいはい。東京に住んでいますね。はい。はい、先生。どのくらい住んでるんでしたっけ？もう、どのくらいのあ間住んでいますか？うん、今、1年半ぐらい。1あ年半くらい。こはい、はい。はい、去年の1月、日本に来ました。ああ、そうですか。去年の1月、日本に来て。はい。言はい。葉もとても、日本語もとても、上達していると思いますし、プレゼあ、ンテーションの内容、テーマ、それうん、から、この書き方とかね、とても細かく丁寧にまとめられていて、とても素晴らしいプレゼンテーションでした。はい。ありがとう日ござい本にいます。てなんか困ったことはありましたか？今、なんか日本の文化の、いいことばっかり言ってくれましたけども、なんか困ったことはありえーましたか？初めてちょっと日本人の
丁寧とか礼儀を見てちょっとびっくりしました。小さなことでもありがとうとすみませんということ。ちょっとそれを見てびっくりしました。はい。今はもう慣れちゃったでしょ。慣れまはしたね、いはい。もう。ね、今はい。はもう慣れました。今慣れまはい。した。はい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 。うんはい。楽しいですか毎日が？はい、はい、先生。あ、とてもはい。楽はい。しいです。はい。よかったですね。はい。ありがとうございました。はい。ありがとうございまとす。てもいいプレゼンテーションです。はい。うん、はい、シュウェタさん、こんにちは。あ、こはい、んにちは、先生。インドと日本の、似ている文化についていろいろ説明したんですね。このはい。ことで私もいくつかのことを学びました。ありがとうございます。はい、ありがとう、じゃあ先生。私から質問ですが、まとうん。めて文化について話をしたんですはい。けど、はい。両国の強い絆を表す一つのポイントは何と思いますか？うん。シュウェタさんにとってあは何だと思いますか？先生、you mean the strong point? いや、すいはい。ません。英語。両国のあ、結びつき、なんかつながっているうん。と説明したんですね。文化はつながっているんですが、それは、うん。はい、強いポイントは何だと思いますか？えー、あ日本人の礼儀とかマナーとか、うん、時間を守るこうと、ん、はあ、い。とてもいいことだと思います。はい、そうですか。はい、わかりはい、ました。先生。はい、はい。そして、シュウェタさんは今、うん日本に住んでいるので、なんか和食を自分で作れるようになったんですか？まだです、先生。作りません。食べたことがあります。はい、でも、試したんまだですか？作らん。はい、先生。何か試したことはありますか？食べしたこと試して何かトライしたことはありますか？日本料はい、はい、理を。はい。うん、はい、先生、ラーメンとか、うん、焼き鳥、そば、好きではい。す。そうですか。はい、はい。はい、はい、先生。ありがとうございます。はい、以上です。